デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このセクションでは、MSI パルス 15B13V のうつべクリーニングとメンテナンスに必要な手順を詳しく説明します。まず、必要な工具を準備します。ドライバーセット、エアダスター、柔らかい布、そして静電気防止用のリストバンドを用意します。最初に、パソコンを完全にシャットダウンし、電源ケーブルを外します。次に、テープのネジを外すために、ドライバーを使用します。ネジは通常、底面に数箇所配置されていますので、すべてを外したら、背面パネルを慎重に取り外します。これが最初のステップです。次に、内部にアクセスします。ここでは、ファンや冷却システムのクリーニングが重要です。エアダスターを使って、ホコリを吹き飛ばします。ファンの羽に手を触れないように注意してください。もしこれが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。これにより、安心してプロに任せることができます。内部のクリーニングが終わったら、次にメモリーやストレージの確認を行います。メモリモジュールを引き抜き、接点を清掃します。これにより、接触不良を防ぐことができます。また、ストレージの取り外しも行い、必要であれば交換します。その際、修理前の見積もり提供が利用できるので、事前にコストを把握できます。すべての作業が完了したら、背面パネルを元に戻し、ネジをしっかりと締めます。最後に、電源を入れて動作確認を行います。これでメンテナンスは完了です。定期的なクリーニングと点検を行うことで、MSI パルス 15B13V の性能を維持し、長持ちさせることができます。電話不要、移動不要のサービスを利用すれば、手間を省くことができます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。